ワンちゃん、猫ちゃんと仲良く暮らすための30分番組、猫ワン。猫ワンはご覧のスポンサーの提供でお送りします。今日は松山市山越のトリミングサロンドッグディーバに密着取材。どんなワンちゃんに出会えるのかな、楽しみにしててね。猫ワン。猫ワンを応援しています。猫ワン。もしワンちゃんや猫ちゃんがいなくなったら、すぐに警察と保健所、愛媛県動物愛護センターすべてに連絡してください。写真を持っていくと確実です。保健所に収容されると1週間から2週間で殺処分になってしまうケースが多いんです。マイクロチップを埋め込んでおくと、首輪がちぎれても大丈夫です。今治市古国部桜井動物クリニックは猫ワンを応援しています。寒い日や雨の日、車のエンジンルームに猫が入っていることが、そのままエンジンをかけると車も猫も大変な事態になります。ボンネットを叩いてチェックだけだと大きな音に驚いて、猫は身を固めてさらに隠れてしまいます。ボンネットを開けて猫がいないかチェック、同時にウィンドウォッシャー液やブレーキ液、バッテリー液やエンジンオイルなどの量のチェックもできますね。ほんの30秒の手間で車も小さな命も守れます。これでよし。国道56号沿い伊予郡正木町神村動物病院は猫ワンを応援しています。やってきたのは松山市山越トリミングサロンドッグディーバ。ワンちゃんがシャンプーなどのお手入れをするところだよ。こんにちは。一色店長が出迎えてくれました。これトリミング室になってます。なんかすごくワンちゃんと身近に接するじゃないですか、はいはい、なんかこう気をつけて見てるよっていうところなんかあるんですか。いや、体調の変化とか。体調ってどうやってわかるんですか。あと、まあいつも定期的に来てくださる子だったら、はい、まあいつもとちょっと様子が違うとか、元気がない、歩き方が変とか、はい、あとはトリマーってすごいあの体を触る仕事なので、まあ飼い主さんじゃちょっと見つけられないようなちょっとしたイボとか怪我とかも見つけたりもあります。モントキアラちゃんは今日から一泊ホテル大丈夫ですか。いいよ。ホテルもあるんですか。ホテルもしてます。うちのホテルは誰でも預かるのではなくって、こういうトリミングとかに来ていただいてる、定期的に来ていただいてる子のみ預かって、私が一緒に泊まってます。一緒に。はい、一緒に泊まります。いつも来てるワンちゃんじゃないとダメっていう何か理由はあるんですか。はい、私が考えたのは、例えば自分の子をなんか一度も行ったことない知らないところに預けるのって私も不安ですし、多分犬とかは訳も分からずに何ここみたいな、いっぱい知らん人がおるみたいな、そういうのをしたくなかったんですよ。なのでやっぱりこう私と信頼関係ができて、まあ、預かっても大丈夫かなっていう子のみ預かるようにはしてます。一色さんはどうしてこの仕事に就いたんですか。ある金融機関に勤めてたんですけど、やっぱりその夢を捨てきれずに、やっぱりやろうと思って会社を辞めて、
学校に行き始めたのがきっかけなんですけど、初めはそうなんです、うん、トレーナーになりたかったんです。へー。入ったところがトリマーもしてるところだったので、トリミングの魅力にちょっと取りつかれまして、もうトレーナーよりトリミングみたいな、とにかく楽しいんですよ。とにかくなんか可愛くなるし、なんか嬉しいです、自分が。そうです。名前は何？マーロン君です。マーロン君。マーロン君はいつも炭酸パックするんですか？いつもしてますね。パックと炭酸泉。炭酸泉？炭酸泉のかけ流しをやってます。炭酸泉かけ流しって人間の温泉みたいなもんですか？あ、そうです、そうです。このシュワシュワ言ってるのが炭酸なんですよ。蛇口から出てるのが、そうです、このヘラーが炭酸です。何か効果とか何かあるんですか？は、毛穴の汚れがしっかり取れたりするのと、あとは血行促進とか。これがハーブパックです。へー、これ何のために？これは毛がふわふわになるのと、あと静電気防止とか毛玉防止になります。防虫ハーブで。そうなんです、ニームっていうハーブが入っているので、あのダニとかノミとかカとか、まあそんな完璧ではないんですけど多少はあります。天然の虫を。おちょっと飛び散るんで。これ匂いとかあるんですか？パックですか？はい、パック少し匂い、ちょっと緑の匂いがしますね。はい、ちょっと草の匂いが、はあはあ、ワンちゃん的にはこれ匂い気になる。ね、どうですかね。もう慣れたかな、ね、結構ペロペロ舐める子もいます、そう、大丈夫なんですか？はい、舐めても大丈夫なので顔まで全部つけれます。シャンプーしたりするとき気をつけることって何ですか？温度管理と。温度管理？はい、このシャワーのお湯の温度管理と、はい、あとは、まあ、嫌がらないようになるべく、はい、はい、シャシャッと早く負担がかからないように終わらせることですかね。これは何ですか？これはシャンプーです。あ、今からシャンプー？今からシャンプーです。うーなんかゴージャスなコースですね。でもシャンプーは通常皆さん4回されてる。よ、はい、なんで4回なんですか？あの泡で洗うので負担がないように、でも汚れが落ちるように。あらかじめシャンプーはお湯に溶いとくんですね。そうです。それどうしてですか？この方が早いからです。早いか、あ、なるほど。よ、4回もともとトリマーか美容師かで悩んでて、はい、で美容師やってたんですけど、はい、ちょうど4年、美容師始めて4年目ぐらいに犬を飼い始めて、はい、でそれで自分でやりたいと思ったんで、はい、学校に行きました。人間とどっちがいいですか？でもそれぞれの良さがありますかね。よいしょ、マロンちゃん、マロンちゃん喜ばったね、あなた。よかったね。ほら、もう懐いてる。マーロン君のお手入れは後半に続く。猫ワン。あの愛媛新聞にも掲載されて私飛んできたんですけれども、9月半ばぐらいでしたっけ、はい、猫の虐待の事件があったんですね。そうなんですよ。あの前の晩にあのこういう事件があったっていうことを発見者の人からお電話いただいてて、でその人が翌日あのこちらの方にこんな子なんですって連れて店に来られたんですよ。愛媛犬猫の会さんに、はい、うわ、それでどういう状態だったんですか？あの生きたまま両耳を焼かれてたんです、子猫が。その子はじゃあ
まだ生きてるということですか。生きてるんです。あ、よかった、ね、はいはいはい、治療中なんですか。そうなんですよ。でもそういったことがもう松山市内で起きるっていうのは怖いことですよね。怖いです。麻生田地区なんですけれども、あの以前からね、何度も麻生田地区とかその隣接した石井地区で、あの猫の虐待が何度か放送されたと思うんですけれども、ちょっとこの春からかなり何匹も虐待されてますので、もうどうにか犯人見つけてもうストップさせたい、はいはい、これってもうたかが猫の虐待死事件とかじゃないですもんね。そうです。こんな残酷なことはあの、ね、もう皆さんご存知と思いますけど、動物虐待はあの何度も繰り返し行われますし、それが人間の方に対象が向くことがありますので、あの子どもさんとか高齢者の方も気をつけないといけないんです。そういった残虐なことをしてるのを見つけたら私たちはどうしたらいいんでしょうか。あの最寄りの警察に必ず届けてください。こういうことは見たんですけど言って、はい、でも死体とかあの虐待されている動物がいたら、うん、もうかわいそうなんですけど写真撮って、であのその場に警察を呼んでください。現場検証してもらってください。じゃあ現場検証をちゃんとしてくださいって市民がお願いするということですね。そうです。であの相手にされない場合もありますので、そうしたら、まあ、あの麻生田地区で高校あった時には、まあ、警察がすぐ来てくれたとか、あのちゃんと来てくれたという事例も言ったらあの来てくれるようになると思います。他では警察が来てくれたんだけど、うちでもやってくださいって言えばいいんですね。そうですね、はい、分かりました。こういったことをね、あの野放しにしていると大変なことに結びつきますもんね。これはもうちょっと放っておいたらいけないんじゃないかということで、あのいろいろといろんなアイデアといいますか、あの幼稚園とかあの小学校とか、まあ、あの包括支援センターとかそういうところにチラシを持って行って、ご近所の人にあの 見守り隊にはなりますよね。そういう感じでちょっと見張っていただくというか、ご近所パトロールというか、そうですね、そういうご近所の目で、あのちょっと犯罪を防いでいこうっていうことで、普通はあの抑止力になるからあのパトロールをっていうことなんですけど、抑止力だけじゃなくって、うん、もう犯人を見つけたいと思います、はい、犯人がその辺うろうろしてると思うと気持ち悪いですよね、うん、怖いです、うんうん、あの実際あの猫の死骸を捨てられたお宅っていうのは、あのテレビの取材を受けた方だったんですよ。ん？テレビの取材を受けた方のお家に、うん、あの猫の死骸を捨てられたんです。じゃあそういう恨みがあってということです。わかりませんけど、そうかもしれないと思いますよね。だからどこかで見られてたんだと思うと怖いです。とても陰湿で許せないですよね。あのこういった原因はいろいろあるかと思うんですけれども、うん、私たちがこういった事件をもう増やさないためにはパトロール、それから他に何かありますか。あの今回の麻生田地区4丁目なんですけれども、あの松山市に聞きますと、野良猫の苦情が多い地区だったそうなんですよ。でなのであのその根本的にその野良猫をなくす、ですからあの、まあ、全国的に地域猫活動っていうのがあのみんなでやっていって、あの地域 あの被害とか苦情とかをなくそうっていう流れになってるんですけれども、それも一緒にした方がいいかもしれない、はい、でもたとえあの野良猫に被害はあっていても、それが殺す理由にも虐待する理由にもなりませんので、うん、虐待していいってことじゃないですもんね。違います。飼い猫が被害に遭わないためには当然出さなければいいわけですから、で飼い猫の避妊去勢をしてあの猫生まれた子猫を捨てるとかいうことを、まあ、飼い主さんがしないように、これ以上それを増やさないように、うん、はい、
でそれと餌をあげるのならば必ず避妊去勢手術をする、この手術をしない餌やりさんは無責任な餌やりさんということで周囲の人に叱られる、餌をやるなって叱られても仕方がないことだと思います、はいはい、それは餌やりさんも自覚してほしいと思います。私みたいに猫が大好きでもやっぱりそういうことをされている人は許せないです。無責任な人は猫嫌いを増やすことにつながりますもんね。はい、はい、餌をやるなら同時に不妊去勢手術、ちゃんと責任を持って、はい、ということですね、はい、はい、ありがとうございました。高岸千春さんでした。散歩の時はリードを外さないようにしましょう。伸びるリードも犬嫌いの人にとっては恐怖です。糞は持ち帰り、尿もペットシーツで吸い取ったり水を流したりして人に迷惑をかけないようにしましょう。松山市東のディスカウントドラッグコスモス東の店斜め前村上犬猫病院は猫ワンを応援しています。ただいま。お家古くなっちゃったね。なんだこの行列。ケース平岡工業。日本ケアドッグ協会はワンちゃんと飼い主さんの絆づくりをお手伝いします。ケアドッグ幼稚園、トレーニングや遊びなど楽しく過ごします。ケアドッグスクール、基本的なルールからハイレベルまで個性に合わせてトレーニングします。無駄吠え、トイレのしつけなど何でもご相談ください。日本ケアドッグ協会。ネコワン炭酸泉かけ流しハーブパックシャンプーが終わったマーロン君、次は掃除機ですか。これ掃除機みたいな感じですけど、風がボーっと出てドライヤーみたいな。そうです、ドライヤーの風が強いやつです。熱くはない。熱くないです、冷たい風が出ます。え、風邪ひきませんか。大丈夫だと思います。暑いのはワンちゃんダメなんですかね。ダメですね。結構ドライヤーで熱中症で亡くなる子もいるとは聞いてます。冬場でも。冬場でもやっぱり暖房効いてると思うので、じゃあ家庭でするときなんかはもう冷たいスイッチでドライヤーしてもいいんですね。ブラシで伸ばしながら乾かします。いつものみたいにみたいな感じなんですか。そうです、まーちゃんはもういつもと一緒でって毎回同じ長さにしてます。のなんかポイントってどこなんですか。ポイントはもうすっきりです。すっきりすっきり飼い主さんの要望が、はい、もう可愛さいらないらしいんで。可愛さいらない。1時間半ぐらいはかかりますね。そうですね、2時間、1時間半から2時間です。もう人間並みですよね。そうです、みんなそうです。カット研修だいたい2時間ぐらいです。2時間梅子ちゃんみたいなこういう毛がね、はい、伸びない子は1時間弱で終わります。シャンプーだけみたいな。シャンプーと、まあ、この子はいつもラグジュアリーな A コースしてもらってるんで。なんすか A コースって何。さっきのマーロン君がしたやつに海藻パックみたいな。そう、ハーブパックプラスお風呂入ったり歯磨きとか耳の中までしたり保湿ケアをして。見てください、この毛艶チュルチュルツヤツヤ。梅子ちゃんは終わったんですか。梅子ちゃんはお泊まりしてました。そうなんだ。はい、本当は昨日帰る予定だったんですけど、はいはい、明日撮影朝からやるんですよ。だったらぜひぜひ映させてもらおう。そうなんです。
お洋服まで持ってきてくれて、それだったら言ってくれたらいいのに。でこのお店相当ワンちゃんいるのに、はい、犬臭が全然ないですもんね。あ、しないですか。それはすごい気をつけてます。あ、そうなんですか。まあ、私が嫌なのでそれが。あ、嫌なんですか。嫌じゃないですか。だって預ける、自分の子を預けに行って臭いところは絶対嫌やなと思ったんで。でもまあいい匂いもあまりさせないようにしてる。無臭。無臭ですよね。無臭。猫ワン。松山市山越6丁目のトリミングドッグディーバです。あなたのアイドルを素敵に輝かせます。心を込めてトリミングいたしますので、どうぞお気軽にお問い合わせください。待ってます。ペットは飼い主さんだけが頼りです。飼う前には最後まで責任が取れるかしっかり考えましょう。年を取って介護が必要になっても息を引き取るまで愛情を持って飼いましょう。旧国道196号沿い、伊予北条駅より車で3分、松山市北条辻松山北条動物クリニックは猫ワンを応援しています。飼い主のいない猫に餌を与えるだけでは猫を救っていることにはなりません。餌を与えて栄養状態が良くなれば不幸な子猫が多数生まれます。不妊去勢手術を考えましょう。手術をすることで多くの病気を防ぐことにつながります。伊予郡戸部町リバーサイドショッピングセンター内、戸部ペットクリニックは猫ワンを応援しています。今日は松山市山越のトリミングサロンドッグディーバに密着取材。かわいいね。かんちゃん、お利口さん。あ、かく撮る。こんにちは。あの、撮影があるんですけど、撮っても大丈夫いいですけど、うちの子の、なんだろう、あしちゃん、あの、失敗する失敗するところを知りたい。女の子のアッシュちゃん、うん、なんだけど、ここに来る時だけいつも嬉しくておしっこしちゃうんで。ウレションってやつですか。だからね、来るといつもトイレこうやって座らせるんだけど絶対にしない。他でする。ちょっと忘れないうちに耳掃除してしまいそうなんで。この後病院に行くらしいので掃除をせずにちょっと耳毛だけ抜いておきます。どうして掃除しないんですか。なんか掃除してしまうと菌がいなくなってしまうんで、何が原因でっていうのが分からなくなってしまうので、あの病院におすすめするときは耳掃除しなかったりします、わざと。なしよ。目光ってます。そう見てます。怖い。怖いね。クリーンにしてるんで、やっぱそれも見とかんと。なるほど。クリーンにしとくのはやっぱ自由に遊ばせてあげる。そうですね、社会性身につけてほしいんで。え、そういうことがあったんですか。そうなんですよ。やっぱり犬の世界を知っとかないと、うん、ああ他のワンちゃんとの、そうですね、どこにも行けないじゃないですか。怖がってみたいな。さすがにもう大人で、うん、もう怖がってしまう子はもうかわいそうなんで、うん、まあそういう子は分けたりもしますけど、基本的にはみんな仲良くしてほしいので、本来の犬の姿は忘れてほしくないです。目が光ってて、ちょっと。とりあえず、なんか触っても嫌がらないようにはしておいてほしいです。誰に触られても。あ、そうですね。特に先、うん、足先とか、なんかそういう先の部分ってやっぱり嫌がる子が多い。耳とか、口とか、そういうところをやっぱ普段からこう触ってあげて慣れさせてもらうと、うん、まあ病院とかでもスムーズかなと思います。なるほど、はい。ドッグディーバでは迷子札をおすすめしています。迷子の子をなくしたいからです。悲しい子を。
迷子になると、うん、保健所行っちゃいますね。もうなんか Facebook とかでもねよくシェアされてますけどかなりますからね、松山市内だけでも、ね、なんか今は多分保護団体の方が一生懸命動いてくれてるので、まあ、まあでもそれでも殺処分多いですけど前に比べると減ったとは思うんですけど、結局その保護団体の方にそのワンちゃんたちが移動してるだけってイメージはあります。なるほど、うん、つけてください、つけてください、お願いします。あります、ここにあります、ね、いろんなのがありますですね、はい。私はやっぱり怒る前怖いわがママが聞くと思ってるんじゃないですか。逃げ道こっち怒られたらお父さん すいません、1日、1日、じゃあ撮っときます。バイバイ、お気をつけて、はい、ありがとうございます。マロン君、お疲れ様でした。犬や猫、フェレット、ウサギ、ハムスター、小鳥など心配事は何でもご相談ください。一緒に解決していきましょう。一色動物病院。ハンディを持つお子様へ、テログループで IT を学びませんか？建築家になってなれるかも。夢を広げるテログループ。松山市上高野町のタンポポペットクリニックです。タンポポペットクリニックでは往診にも力を入れております。ワンちゃん猫ちゃんを病院に連れて行くのが大変な時は私が往診します。お気軽にお電話ください。猫ワン、そろそろお別れだよ。猫ワンはご覧のスポンサーの提供でお送りしました。また見てねー。